平井弘明です。今回はですね、皆さんが絶対に知りたい飛んで曲がらないドライバーショットをやっていきたいと思います。先に言いますけども、飛んで曲がらないドライバーショットはプロゴルファーでも知りたいネタです。そういうお悩みを持たれている方はプロゴルファーと全く一緒のお悩みを持ってるということになります。以上です。それぐらい難しいこと、あとはゴルフがめちゃくちゃうまい人でも始めたての方でも永遠の課題になると思うんです。飛んで曲がらないショットですよね。できる限り、知ってる限りお伝えしていきたいと思いますので、最後までご視聴よろしくお願いいたします。平井弘明のワンナップゴルフ。まずポイントがありまして、飛んで曲がらないドライバーを打つポイントの一つ目というのは安定したスイングですね。それはスピードだったり力加減、あとは毎回同じ構え、バラバラになってしまうとそれこそ飛んでも曲がってしまうことになります。なんで安定して曲がらないドライバーショットで飛距離を出さなきゃいけないので、できればドライバーだったらドライバー毎ショット同じ構えをして同じ振り方ができた方がいいです。2つ目にシャフト、クラブ、この2つがちゃんとご自身に合ってるかどうかの選択ができているかどうかっていうのもすごい重要になります。タイミング完璧、スイング完璧なショットをしててもクラブが合ってなかったらボールは曲がります。なのでクラブ選びができてなくてボールが曲がっている方って結構いらっしゃるので、クラブ選びですね、シャフト選びっていうのをポイントとして2つ目に挙げました。3つ目、飛ばそうとしている準備、ご自身の準備ができているかどうかですね。例えばそれはすごい今から振りますよって言った時に緩いグリップだったり緩い体の力感で打ってしまったら力みになります。そこから緩い感じから一番力んだところ、振ろうとしている力までグンって上げる、この幅が多ければ多いほど力みになるんです。なのでアドレスと体の力感、あとは自分の振るぞっていうその全ての力がそのマックスに近い状態になってればなってるほど力みではなくなります。要は最初から最後まで力んでれば力みじゃないってことですよね。なので飛ばそうとしている準備ができているかどうかっていうチェック、この3つが要は飛んで曲がらないドライバーショットを打つポイントになります。でも世界一のプロゴルファーが曲がってるぐらいなんで、多分これはほとんど答えが出ない問題なんですけども、3つのポイントでやっていきたいと思います。こういうオートティー、自動でボールが上がってくる練習場なんかはポイント一つ目の安定したスイングをずっと打ち続けるってことは可能なんですよ。それはこうやって構えて打ちました、したら自動でボール出てくるんで、また同じ構えをしてまた同じセットアップ、でまた同じセットアップして、ずっと同じスイングを振り続けて同じ力感で当て続けることがポイント一つ目の安定したスイングを心がけるところですよね。例えば1球目フックしましたって言ったら、フックに対して自分が対応してたらそれは1球目と2球目で違うスイングになりますよね。なのでフック出たっていいんです。自分が基本のスイング、ご自身の基本のスイングをやり続ける、振り続けるっていうことが大事なので、1球目2球目ミス出たからって3球目4球目それに対応してたら絶対スイングをいじってしまいますので、そういうことではないんですね。同じミスを10球出たっていいんです。そういう安定した同じスイングをし続けることが大切です。2つ目のポイントのシャフト選び、クラブ選びなんですが、飛ばしに行った時にしっかり合うクラブを選択しているのか、普段当たるような7割ぐらいの力で振った時にバシバシ当たるようなクラブを選択しているのかによってだいぶ変わってくると思うんですけども、ちなみにどういう時飛ばしたいですかね。飛ばしたい、曲げたくないが常にっていう方でしたら、それはずっとその力で振らなきゃいけないんですよ。要は安定したフェアウェイキープしたいなっていうショットが一つと、いやそれよりも10ヤード15ヤードバチンって振って前に飛ばしたいなっていう2パターンドライバーショットがある方でしたら、クラブ選択もちょっと考えなきゃいけないです。ただカイ君みたいに
毎回300ヤードっていう考えの方でしたら、それが普通になりますよね。ずっとその300ヤードが自分の中のアベレージになってくるので、その300ヤードに対応するクラブと自分の体を用意しなきゃいけないです。それすごい大事なことなので、やっぱり280ヤード超えてくるとシャフトも 6,70 グラム台になったりとかですね、あとは硬さなんかは絶対 X になってくると思うんですよ。ヘッドバランスもやっぱり負けないように D2 とか D3 ぐらい重いヘッドで衝撃を強くして飛ばすっていう方法になってきますので、あんまりライトスペックだと球が振れば振るだけ上に行ってしまったりしてしまうので、なるべくハードめなクラブを選択していただいた方がいいと思います。今ちょっと軽いクラブなんか流行ってきてるんですけど、軽いクラブでもやっぱり硬さはしっかり出してあげた方がいいですね。 XS でもいいですけども、できれば X でバランス D3 ぐらいだと飛ばしに向いてるかなっていう感じはすると思います。3つ目の飛ばす準備ができてるかどうかと飛ばしの理解ですよね。それは2つ目に言ったクラブ選びだったり、クラブの仕組みだったり、体の振り方だったりっていうのが理解してないと、飛ばしに行ってもボールが曲がってしまう。そうするとただ力んだだけになってしまうので、それは注意点になってきます。理解って言いましたが、どういう理解かっていうと、普通に構えてパチンって打つのと振った時って何が変わるかっていうと、まずクラブが遠心力がかかるんで重く感じます。重く感じるんでクラブが後ろにこうやって倒れますね。右から左に動いた時にクラブがこうやって倒れるんですよ。こうやって前の動画でも方法をやってますけども、クラブを斜め45度に前にこうやって倒して、右と左にこうやって振る時にクラブがこうやってヘッドがこうやって倒れる、この倒れる度合いが多ければ多いほど振り遅れなんですよ。要は右に行く度合いも増えます。なんでこれが振れば振るほどもちろんこう倒れるんで、倒れないように何をするかなんですよ。それが準備ができてるかどうか。グリップをしっかり握ってクラブを右側にこうやって倒れないようにグッと前に倒すのか、それとももう飛ばしを諦めてクラブが倒れないスピードで振るのか、いろいろ方法はあると思います。ただ今回お題が飛ばしなんで、振り遅れ、クラブが倒れないように負けないように前に倒した方がいいと思うんですよ。それは今こうやってるんで倒れるってやってますけども、これアドレスのとこに戻したらクラブを戻せっていうインパクトゼロ理論にまた戻るんです。話がこれめちゃくちゃ大事なんですよ。要は振り遅れっていうのは、こっからクッて振り遅れてクラブが体の外に外れてこうやってオープンフェースでインパクトを迎えてしまう。これ振りに行った時にめちゃくちゃ多いんですよ。それを振った時にインパクトをこうやってゼロにこうやって戻すために右手を使ってヘッドボールに戻してくるんですけども、構えて振った時に体が一番使ってしまう方ってめちゃくちゃ多いんですよ。振るぞ振るぞって言った時に体だけこうやって振るんですよ。クラブが触れてないとボールって飛ばないんですけど、でもクラブは触れてなくて体だけこうやって振っちゃう。ちょっと打ってみますけども、これ完全リストだけで打ったんですよ。こうやって次に体振ってみますね。こうやって全然当たんない。要はこの体をグッて使うのか、クラブヘッドをバンって使うのかでヘッドスピードって全然違うと思うんですよ。今最後に打ったやつなんかは本当にクラブヘッドだけリストでバンって動かしてるんで、体はすごい省エネなんですよ。全然体使ってない。要はクラブヘッドだけボールにパンって戻してるだけなんで、その打ち方で体を少しターンさせてみますね。したらそんなに振ってるように見えなくても、多分今ので全然ネットの上の方に当たってるんで、普通に打った感じよりも飛距離って出てるんです。なんでプロゴルファーって振ってるように見えないのかっていうと、さっきも言いましたけども、振ってるように見える人って体をすごい使って振るんですよ。クラブが全然動いてなくて体を振るんで、全然ヘッドスピード出てないのに振ってるように見えるんですね。でもプロゴルファーの飛ぶ方とか振ってる
ってるように見えないんだけど飛ぶなっていう人ってクラブだけ動いてるんで振ってるように見えないんですよ。要は自分が別に頑張ってないんで、周りをこうやってクラブが頑張って動いてるだけなんで振ってるように見えない。そういうこと見てあると思うんですよ。練習場とかテレビとか見てて、いやあの人振ってるように見えないんだけどすごい飛距離出てるよな、そういう方はクラブをうまく使えてる方なんですね。なのでそういうのがもちろん理想です。クラブをしっかり使えて飛距離が出してあげられると一番効率がいいので、そういうクラブの使い方、体はあまり使わない方がいいですね。手元はあまり動かさないでクラブヘッドの方をこうやって動かしてあげる方が一番効率よく飛距離が出る打ち方になります。そうすると結局インパクトにクラブヘッドが戻ってくることになります。また話が戻ってきてますね。そうすると前も動画で言いましたが、インパクトにクラブが戻ってきたら勝手に芯に当たります。芯に当たれば飛距離が出ます。ずっと回転するんですよ。話って必ず戻ります。ゴルフってやっぱりそんなに難しいことを多くやってないので、一つできてくると円になってどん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 全てが良くなってくるということになりますので、必ずどれか一つやらなくてもいいやではなく、どれか一つうまくいってると流れが良くなりますので、丁寧にですね一つ一つの動作をチェックして打っていただいた方がいいと思います。では今回ですね、飛ばしとですね曲がらないドライバーショットについて解説させていただきました。最後までご視聴ありがとうございます。